引いちゃうの？あー、ダメだよみーちゃん。白。待ってごめん。いて。席を変えると私にもチャンスがあるんだよ。
さんがやってるのってさ、食べながらだよね。うん。いつもさ、ほら全乗せとかやってるから、私もできるんじゃないかなって。あ、でもほら、痛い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 。あ、できてない。ほら。やったー。これで全乗せになったら、これ何だったの？いただきます。今ね、お父さんが朝のお勤め行ってる時、私こっそりそっちでお父さんのお席で朝ごはん先に食べちゃって3匹まで乗ったので、やったーと思って自慢しようと思ったんだけど、今全乗せになってるよね。うん？どうした？